宮城県道22号仙台線線。宮城県道22号仙台線線。宮城県道22号仙台泉線は、宮城県仙台市青葉区本町から仙台市泉区証言に至る県道、主要地方道である。都市計画道路3.328元寺工事7北線を通す。かつて国道四号に指定されていたため、市民から9四号、 94とも呼ばれている。仙台市都心部から北、仙台を経由して、泉中央副都心に至る仙台市の幹線道路である。路線の南部では仙台市都心部と北仙台地区とを結び、あたこ上杉通との接続部である昭和町交差点以北では泉中央副都心との間の唯一の主要幹線となる。仙台市総合道路整備計画における、 国格幹線道路網、三環状十二放射状線の一つ。高等大通りと定前寺通りとの交差点を起点として北進し、通り上二丁目交差点の十字路で東に折れる。北仙台地区を横切り、昭和町交差点の定字路で北に折れる。すぐに JR 仙山線の高架をくぐり、梅田川を梅田橋で渡かして、大玄卵球。 七北田丘陵の南部の段丘崖を切り通しで上がり、第、現二丁目交差点の手前で、標高約60メートルで最高部となる。これより北では下りに転じ、旧欧州街道と合流してからは、七北田川の支流である仙台川のさらに支流が作った V 字国、あるいは細長い谷底平野を走る。仙台七下鉄南北線。 八乙女駅近くからは七北田川本流が作った貸し眼球を横切って泉中央副都心へと至る。泉中央副都心からは富谷給料から出る樹脂上給料、住宅地の証言があるを繁華の証言トンネルで通過して国道4号仙台バイパスに至って終わる。ただし証言トンネル連絡橋、証言ランプも東道の一部であるため上りの延長は下りより長い。 都心部と泉中央副都心とを結ぶ唯一の幹線道路であるため渋滞が問題となっている。特に平日のラッシュアワーでは朝が青葉区北根付近から都心部にかけて夕方が青葉区昭和町交差点手前から大原にかけて車の列ができる。土日祝日には泉中央駅周辺が混雑しユアテックスタジアム仙台で ベガルタ仙台の試合が行われる日には、混雑に拍車がかかる。東道の西側を走る宮城県道264号、大平仙台線の整備が2012年、平成24年3月に完了しており、慢性的な渋滞に悩まされている。地元自治体や住民からは、泉区や大和町方面への迂回路としての機能が、期待されているが、開通直後に早くも朝夕の渋滞が報じられるなど、 根本的な解決には至っていない。東道は、欧州街道の仙台城下町より、北の区間である、正木道を起源とする。欧州街道は後に国道4号となるが、その交通需要増大に合わせて、東道は整備されたものの、さらなるバイパスとして、仙台バイパスが強用されたため、国道4号の地位は、同バイパスに譲った。松前道。 欧州街道の道筋は、場所の辻から国分町通りを北進し、北4番、定2との交差点により北で、青葉神社通りと名を変えつつ、さらに北進。青葉神社門前で東に折れで、始動停町青葉町線となって、北仙台に至り、JR 仙山線を陸海道踏切で越え、梅田川を橋で越えて、堤町に入る。 大原段球を越えて、西友台原店、旧遠道チェーン大原店の前の交差点に至ると、これ以降は、現在の県道仙台線線と同じ道筋となる。しかし、八乙女駅の南西側にある杉の多交差点から、北では、市道七北多貫線1号線が、正木道であり、旧七北塾七北がある、富屋丘陵から出る、樹脂上丘陵を越えて、 洋害川沿いの山の寺門勢にいたり、泉交差点で仙台バイパスと合流する。この正木道、欧州街道が明治維新後に陸海道、国道6号と名称を変え、1920年、大正9年に国道4号となる。1922年、大正11年には仙台軌道、仙台鉄道が通り町駅や乙女駅間で開通して、 国道4号とほぼ並走する公共交通機関が現れた。1937年、昭和12年に仙台市電、北、仙台線が北仙台駅まで開業するのに伴い、高等大通りが拡幅の上で北四番町から北、仙台まで延伸した。戦後、1956年、昭和31年に仙台鉄道が1968年、 昭和43年に仙台市電、北、仙台線が廃止になる一方で、高度経済成長期からは、現道の道筋の整備が始まり、1980年代半ばまでに、起点から八乙女の区間は、現在のような福音の道路になった。1987年、昭和62年に、仙台市営地下鉄南北線が東道と、並走するように開通し、 1988年、昭和63年に、泉市が仙台市と合併すると、八乙女以北が、泉中央副都心を通過する道筋に変更された。1991年、平成3年の、昭源トンネル開通で、泉中央副都心と仙台バイパスとの接続がなされ、現在の道筋が完成した。なお、旧正木道、欧州街道の道筋のうち、 東剣道に指定されていない区間、市道の区間は、福音が狭いままであるため幹線道路としての地位を失ってしまっているが、旧七北塾を通る市道七北田幹線1号線は、郊外住宅地とバスターミナルを併設する八乙女駅との間をつなぐ道として、路線バスが今でも多く通過する。2005年度、平成17年度道路交通センサスより、 平日24時間交通量、第1楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。